2021年も終わり、世紀末って騒いでたんが2000年やんね。ちょっともう20年や。早いなぁ。だから世紀末の時ね、いろいろ話題になったから、世紀末東京とか、世紀末とかいう言葉をいっぱい入れてね、多分デーモンさんは忙しかったと思いますよ。早いね。次の世紀末何しようかな、これ。朝が来て疲れた顔の街、カラスの笑い声が響く、早朝の清掃、ネオンの影を、消えゆく頃を帰ろう、ビルの関係に映る自分にふと気づく、確かめてみたくて、今までの僕はどこにいる、見失いそうになる。世紀末東京、人情も孤独も、殺人も愛も、近くて戸惑う。夢見てたあの頃の僕の影、引きずって帰ろう、早く眠ろう。動き出す地下鉄、まばらな人数、埋もれてるこの僕、ため息に消されて、忘れたふりをして、諦めにも慣れて、きっとみんなこんなもんだよって、慰めもいいじゃない。世紀末東京、愛情も子供も、神様も夢も、お金がかかる。世紀末東京、人情も孤独も、殺人も愛も、近くて戸惑う。世紀末東京、どうしたの一人かい。